皆さんこんにちは、五野へみきです。今日のテーマはコミュニケーションです。中でもアサーションを取り上げたいと思います。はい、これ例えばですね、会社の会議でそれちょっと違うんじゃないかなと思うことがあったけれども何にも言えないまま会議が終わってしまったですとか、あとは後輩に注意をしたつもりがちょっと言い過ぎてしまって後悔をしたとか、そういう言えなくて後悔、言い過ぎて後悔、こういう経験はありませんでしょうか？私はあります。もうありますね。本当思い当たるところがたくさんありますね。特に20代の頃ですね。もっと早くアサーションをしていたら、ああいう恥ずかしいことは言わなかったんじゃないかなとか、迷惑をかけたあれもなかったかなとか、なんかそういうふうに思うことありますね。本当に若い時に戻りたいみたいな話聞くことありますけれども、私は20代の頃の知らなかった自分、無知だった自分には戻りたくないなと思うところですね。で、話を戻しまして、アサーション、これ知っているのと知らないのとでは仕事とか人生とか変わってくるんじゃないかなと思うんですね。なので今日お伝えしようというところで、まずアサーションとはですけれども、自分も相手も大切にするコミュニケーションがアサーションですね。で、このアサーションを理解する上で基本になってくるのは、自己表現には3つのタイプがあるという考え方ですね。今日はこの3つをご紹介していきます。スピーチトレーニング。自己表現の3つのタイプ。その1、攻撃的アグレッシブタイプですね。例えば後輩が大事な会議に遅刻をしてしまいました。そんな時にですね、なんで時間通りに行動することもできないのとか、仕事をバカにしてない？大事さがわからないの？とか、こういう相手を攻撃してしまう、責めてしまう伝え方、これが攻撃的アグレッシブタイプですね。この攻撃的アグレッシブタイプは相手を大切にしていないですね。その仕事と時間を大切にしてるんだなっていうのは先ほどのね、人だったらなんとなくわかりますけれども、で、こういう直接的な攻撃というのも攻撃的タイプにあたりますし、それだけじゃなくてですね、自分が正しくて相手が間違ってるみたいな発言もアグレッシブにあたりますし、あとはその言葉だけじゃなくて語気が強くなるとか、あとは無視をするとか、そういった言動もアグレッシブに分類されますね。で、パワハラと言われてしまうこともありますし、理想の自己表現じゃないというのはすぐにお分かりいただけるんじゃないかなと思います。スピーチトレーニング。自己表現の3つのタイプ。その2、非主張的ノンアサーティブタイプですね。これ冒頭でお伝えしました会社の会議があります。それはちょっと違うんじゃないかなと思ったのに何も言えないままその会議が終わってしまいました。これは非主張的ノンアサーティブタイプにあたりますね。で、他にも自分さえ我慢すればそれでいいみたいな、例えば仕事でランチタイムなしで連続で打ち合わせが組まれてしまった。でも自分さえ我慢すればみんなの仕事がはかどるんだ。だから言っちゃいけないみたいな、こういう自分を犠牲にしている状態。これも非主張的ノンアサーティブタイプになりますね。本当は嫌だったのに言えないとか、相手に合わせすぎてしまうとか、この非主張的ノンアサーティブタイプ、これは自分のことを大切にしていないコミュニケーションですね。スピーチトレーニング。自己表現の3つのタイプ。その3、主張的アサーティブタイプですね。アサーティブタイプは自分も相手も大切にするコミュニケーションですね。その後輩が大事な会議に遅刻をしてしまいました。そんな時に攻撃的だとなんでどうしてってこうやって相手を大切にしていない言い方になってしまいますし、非主張的だと私さえ我慢すれば私が代表して謝ればみたいな感じで自分を大切にしていないということで、自分も相手も大切にするアサーティブタイプだと、例えばこうですね、その後輩に対して今日はクライアントとの交渉が必要な大事な会議だから私先に会議室に入っているね、到着する時間が分かったら連絡ください。
とかですね、あとは遅刻の理由を聞きたいという時はなんでどうしてだと責めてしまいますので、落ち着いた口調で丁寧に聞くというのが大事ですね。でその上でもし遅刻の理由が電車の遅延だったとしたらですね、次は電車が遅れていることが分かった時点で連絡してね。こういった言い方がアサーティブタイプになりますね。で、アサーティブタイプって直訳すると主張的になってしまうんですけれども、ただ主張するということではないんですね。その言葉も大事ですし、口調も大事ですね。私はこう思います。あなたの考えも聞かせてくださいということだったりとか、あとは現状こうなっているのでこうしてはいただけますかとか、こういった、言葉、口調、態度、どれも大事ですね。で、必ずしも言わなきゃいけないということでもないんですよね。主体的に自分の責任で言わないを選ぶ。これもアサーティブタイプになりますね。で、こういうアサーティブタイプのコミュニケーションがアサーションということです。スピーチトレーニング。はい、今日は自己表現の3つのタイプをご紹介していきました。アサーションってとっても深い話なので、もっともっとお伝えしたいことあるんですけれども、また改めてというところで、まずはですね、自己表現というのは攻撃的、非主張的、そしてアサーティブの3種類があって、アサーティブに伝えられたらいいなと思っているだけでもですね、コミュニケーションの悩みってぐっと減ることあるなと思うのでご紹介しました。アサーションについてもっと詳しく知りたいという方はですね、平木典子先生の3定版アサーショントレーニング、爽やかな自己表現のために、こちらの本おすすめです。アサーションについてわかりやすく書かれています。五野へみきのスピーチトレーニング、メルマガで毎週ラジオを配信しております。ぜひご登録ください。ラジオでもコミュニケーションをテーマにした回もあります。オンラインサロンでは毎週 Zoom でグループレッスンを行っております。個別のレッスンも動画教材もありますので、詳しくはプラン一覧をご覧ください。最後までご覧いただきましてありがとうございました。